はい、どうも、ジプシーです。はい、今回はスプラトゥーン実況なんですが、やりながら話しますと、動画投稿遅れてしまってすいませんでした。いろいろとね、ちょっとメインチャンネルの方とかで、忙しかったんで、救いの YouTube ってやつでちょっと忙しかったり、言い訳ですよね。一応やる時間はあったんで、やる時間はあったんですけど、ちょっといろいろ、忙しかったんです。やっと、はい、スプラトゥーンは一応やってたんですけど、いきなりなんですが、動画撮る前から新聞です、これ。一応、新聞だった。洗濯機ですね、ちょっと。この次は、ヒッセンですね。ヒッセンヒュー。ちょっと、昨日か今日か出たやつですよね。昨日か。わかんないや。コーナーコール。これそういえば2回で倒せるんだった。おお。で、結構、やりにくいですね。集中するとちょっと全然話せなくなるんですよ。そんなことはさておき、頑張りましょう。あれ誰も敵いなくね？出陣！いざ出陣！ほっ。よし、ナイス。よし、出陣だ。こんにちは。わい、マジかよ。泣けてくる。泣けたかな。よしで、俺も死んでるんだけど。はい、どうなったでしょうか。勝ちましたね。ボロ勝ちですね。ちょっとてか敵が少ないような感じがした。そうでもねえや。はい、続いては必戦ヒューです。僕も1回使ったことあるんですけど、本日は2回目です。やっぱ必戦早いですね。ちょっと飛ばないですけど早い。それがいいとこじゃないか。でも結構飛ぶと飛びます。大丈夫かよ。よし、誰もいないかな。待って、今おっと試しにちょっと攻撃しに行きますか。うわ、マジかよ。あっちだと思ってた。覚えてるよ。RO なんとか。何ですよ。そっか。完全ボムだと思ってた。発進。いた。待て。カーボンローラー。いる。よし。
相手もちょっと驚きましたね。こっちに2人いますね。怖かった。よし。よし、意外と濡れたかな。ほらほらほら。おったおった。よし。やっぱ倒すとちょっとすがすがしいですね。よし、すがすがしい。すがすがしい。なくなるのが早いですね。使いましょう。全員あっちやん。なんとかなるでしょう。やばい、なんでかも。さあどうでしょうか。勝ちましたー、多分。よしよし、2連勝。これはちょっと結構いいですね。まあこのままちょっとガチいってきましょう。はい、ヒューヘッセンじゃねえや、ヒッセンでガチエリアやっていきましょう。はい、やっべ、マジやべ。よし。うわ、ナイスナイス。これはここを抑える。俺マジかよ。我に続けみたいな感じの名前だった。よし、あいつをちょっと名前覚えたから倒すぞ。シュート。お、いい感じだぞ。通り過ぎてたぞ。よし、バリアに対抗するとか。お、勝った。勝ちました。はい、ということで、まあ時間があるときはなるべく出していくので、まあまた見てください。ということで、また次の動画でバイバイ。